からモーガム、注目の脇田はハンドオフで野本ドライブレッグフォローパーツのフルショット決めてきました。野本ダメなを止めるのが鍵だという話もしています。さあ奪っていった、奪い返してモーガム、安田ヘッドコーチ、このディフェンスをかいくぐっていくゴールした。そこはパスどう選択する、野本がカールしながらゴール下のバーレルです。いや野本の今のカールしながらの入り方うまかったですね。ハイスコアのゲームになるんでしょうか。かわしていく野本、野本デザインはできていた静岡のオフェンスでした。野本、野本、ここは野本がアタック仕掛けていきました。少しバランス少しかけました。野本またスピードに乗った、殺してみた。そうなんですけど、はい、中でやっぱりアドバンテージがあるので、さあ野本ミドルジャンパータフショット決めた。しっかりと野本が決めて滋賀同点に追いついて第1クォーター終了です。20対20の同点です。12点数を開いていきます。またパスカット野本ランニングシュートを決めていきます。さらに2点追加、しかもファー、いや